今日はデジタル一眼の話にしようかなと思ってます。まああんまり最新機種のレビューとかそういうわけではないのでカメラを好きな人、カメラが好きな人からしてみたらまあどうでもいい動画だと思うんですけどまあちょっと一応私も元画像処理屋なので思うところをいろいろ話せればなと思っています。もう10年ぐらい前が、まあ、結婚式だったんですけど、結婚式は日本で披露宴みたいなのをやらずに海外挙式だったんですよ。で、式の時に一応カメラマンが来てくれて、その時の写真だけは撮ってくれたんですけど、それ以外の写真はまあ全く何もないっていう状況なので、まあじゃあ自分たちで何とかするかって言って、当時、まあ結婚式を言い訳に一眼レフを買ったんですが、その時に買ったのがこれですね、ルミックスの GH1 って、まあ当時まだ 2K フル HD が撮れるか撮れないかみたいな頑張ってフル HD が撮れるみたいなぐらいのカメラなんですけど、これ買いました。で、まあ、当時としては結構プロ用ではないので自分の中でちょっと奮発した方に入るんじゃないかなと思うんですけど、まあ当時の機能としては結構ちゃんとしてるものですよね。で、マイクロフォーサーズっていうのがちょうど流行り始めた頃で、この GH1 とあとGH1 はまあパナソニックのルミックスですけど、オリンパスのペンっていうのがちょうど大ブレイクした頃で、まあ、マイクロフォーサーズ企画っていうのとレンズがまあそこそこ値段で出始めた頃のやつです。で、まあその時にこのカメラは多分このレンズだな、この14-140mm ってやつが、まあ、望遠のレンズがまあついているキットで、で自分で後からこれを買い足したのかな、これ買い足したんですね。これがちょっと相当変態、 7mm-14mm っていうもう完全魚眼のレンズですね。まあでこれとこれの2台セットで当時はなんとか乗り切ってやっていたんですけど、まあそれでレンズがもう結構10万とかして、もう普通のなんていうんですか、カメラが好きじゃない人からしてみるとなんてものを買ってしまったんだって思ってるんですけど、まあ、マイクロフォーサーズで10万レンズだけで結構な投資と、カメラ本体はしたらまあ20数万いっちゃってるのかな、30万ぐらい出るかもしれないですね。買ってしまってるっていうのがちょっとあって、もうマイクロフォーサーズをやめるにやめないやめれないみたいなちょっと空気になって、カメラどうしようかっていうのがもうここ数年ずっと続いたんですよ。で、マイクロフォーサーズ自体がこれからどうなのとか、マイクロフォーサーズのレンズが使えるカメラでいいのあるのっていう風になると、まあルミックスかオリンパスになっちゃうんですけど、オリンパス私デザインとかは好きなんですけど、まあ、ユーザーインターフェースがまあちょっと自分の中で受け入れなくて、ちょっと中古でも買う気にならないなとずっと買ってなかったんで、ルミックスかと思ったら、まあどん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 モデルチェンジするたびに値段が上がっていくし、買えねえなと思ってずるずる今まで来てしまってます。で、最近YouTuber 用の Vlog カムとかいろいろそういうコンパクトカメラだけど、なんかオートフォーカスとかそういうのが結構まともに使えて 4K で撮れてみたいなのがいろいろ出始めてるので、それを買うと今度このレンズが全部ゴミになるなっていうジレンマで、どっちも買えずずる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 来てたんですが、つい先日のブラックマジックデザインのダヴィンチリゾルブの件で、ブラックマジックデザインがシネマカメラを出してるってことに気づいたんですけど、あれが実はマイクロフォーサーズ対応だってことに気づいちゃったんですよ。で、おめっちゃいいじゃんと思ったんですけど、なんかどうもオートフォーカスが、まあシネマ用なんで当然だと思うんですけど、そんな民生用のものほどオートフォーカスが使える感じではないっていうのをちょっと見てしまって、今買えなくなっちゃってるんですけど、まあ、そういうのもあるんだと思っていろいろ探していた中で、まあこの在宅勤務とかカメラを使うシチュエーションが意外と増えてきてるっていうのがちょっとあったんですけど、どのカメラも今中古相場がすごい値上がりしてて買えねえなって思ってたんですが、やっぱりちょっとカメラは子供も生まれてるので買い替えたいし、このレンズは何とかして使いたいなって思って、ちょっとネットでここ数ヶ月いろいろ漁ってた結果、結局まあ私がちょっと必要とする条件としては、まあ今回買うなら 4K だろうなっていうのがまあ
4K 対応のものをちょっと変えればそれでいいかなっていう、すごい割り切りですけど、スペックなんか無視して 4K のものが撮れればいいだろうなっていうところの割り切りと、まあ、この GH1 も軽いとか、なんかこうペットボトルよりも軽いとか、なんかいろいろそういうよくわからん具体文句が書いてあるんですけど、ペットボトルより軽かったら持ち運べるかっていうとそういうわけでもないと思うので、もうちょっとコンパクトになってくれないと、まあ私はいいんですけど、女の人とかね、誰でも使えるっていう感じのものではないので、ちょっとそこが引っかかってるので、うーんと思ってたら、まあメルカリでちょっと見つけたので、もう勢いで買ってしまいました。ルミックスのこれも結構古いですね。 GX7 Mark II ってやつです、こんな適当な興味で買わねえよって思うんですけどGX7 Mark II っていうのを、ちょっとマイクロフォーサーズのレンズを生かす、資産を生かすための延命マシンとしてちょっと導入しました。まああえてこれを中古で買ったのは、まあこうレンズ以外にちょっと Vlog カムとかそういうのは欲しいなと思ってるのであんまりマイクロフォーサーズに奮発して全振りするよりは2台体制ぐらいでいけるといいかなと思っていて、まあちょっとこれにすることにしました。でまあいろいろ選択肢はもっとあって、まあ、この GH1 の次の GH2 とかっていうのも別に変えたりとかするので、いくらでもどれでもよかったんですけど、なんでこの GH1 がダメかっていうのはちょっとひとまず初めに説明すると、まあ 2K だからダメっていうわけではないんですよ、私の中で。 2K で撮れるっていうのでも全然個人的にはいいかなと思う、今の時代 2K でもいいかなと思ってはいるんですけど、一番のネックはまあ大きさと、あれですね、 HDMI 出力なんですよね、今流行りの。このカメラってマイクロ SD カードにまあ撮るんですけど、 SD カードに撮ったものを見るっていう観点で言うと HDMI 出力できるんですけど、今このカメラで捉えている相手がリアルタイムに HDMI 出てくるかっていうと、そういう機能がない時代のやつなんですよ。なのでまあテレビでみんなで撮った写真見て、ああいいねっていうのに、プレビューをするのに HDMI は使えるんですけど、ライブで動画を見る、動画っていうかまあ今の映像を見るっていうのができないのがすごい致命的な欠点だなと思っていて、それがまあ今回ちょっとできるギリギリの機械のギリギリのモデルをちょっと選んだっていうのが、まあこれを選んだ理由なんですけど、まあ HDMI 出力はまあちょっとあると、まあ動画を撮るにしても、こういうなんか YouTube とかでキャプチャーするのにすごく便利なので、そこはちょっと譲れないなと思ってUSB キャプチャーができるタイプか、 HDMI 出力がリアルタイムできるタイプか、どっちかっていうちょっと選択肢で今回はこれを選んでます。あとはまああれですね、タッチパネルじゃないとかそういうところはありますけどね、これがまあこのカーソルでカチャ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 やらなきゃいけないんで、ちょっとめんどくせえなっていうのはちょっと確かにあったんですけど、まあ強いて欠点としてはまあそこでだけですね。 HDMI 出力がリアルタイムでできないっていうのがまあ致命的だったなというのと、まあ、あとこのカメラはバッテリーしか使えないタイプのものなんですよね。AV アウトとか HDMI の出力はまああったり、こういうなんかリモート端子とかはまあ全部あるんですけど、電源入力っていうのがもうバッテリーしかなくて、なんかケーブルでつないだまま取り続けるとかっていうのがまあちょっとできないので、バッテリーの充電が毎回めんどくせえなっていうのもちょっとあって、これはお蔵入りというか、もうあれなんですよ、ちょっとゴムのところが加水分解しかけててなんかねじねじしたりするので、こういう作りもどうなのかなって私はちょっと思うんですけど、そういうのもあってちょっとこれは今回、まあ売るつもりもっていうか、もう売るほどの価値があるもんでもないので、何かに使えればなと思って今置いてあるんですけど、とりあえずこれは引退という感覚で、で今回の GX7 は、一応、まあ、そういうとこも一通り見て、加水分解しなさそうなモデルをちょっとあえて選んでるんですけど、ほぼ大丈夫、もうこのアイカップのところはちょっとゴムなんであれなんですけど、それ以外のところは大丈夫なんじゃないかなっていうのが一つと、あとあれですね、タッチパネルと Wi-Fi 対応っていうのがあるので、まあ、そこはポイントですね。 Wi-Fi でちょっとファイル同期ができると便利なことも多いのと、まあ、タッチパネルだと相当文字入力とかいろいろ、まあ、文字入力そんなすることもないですけど、操作が楽なのはまあありかなと思っていて、それにしてますが、
唯一ちょっと GH1 から劣る点は液晶ですね。 GH1 はバリアングル、完全バリアングルなんですけど、この GX7 はまあちょっと小さい分チルトタイプなんですよね。横に向かないので自分に向けて液晶をこうやってフリップしてみたいな使い方ができないのが、まあ、ちょっとそれだけが値段で一番我慢しなきゃいけないところかなと思っています。このチルトタイプってあんまり私、撮るときに需要を感じないというか、自分がそういう写真撮り方しないからなんかもしれないですけど、これあんまり需要を感じないですけど、まあ、自撮りができるとかフリップして一緒に自分と一緒に何かを撮るとかそういうのができる方はいいなとは思ってますけど、まあ、今回は値段の関係でそこはちょっと諦めましたと。でこの機種は HDMI 出力はまあ当然ついてるんですけど、まあ、リアルタイムできる出力できるっていうのと、あのバッテリーがマイクロ USB で本体で充電できるんですよ。 GH1 ってバッテリー取り外してチャージャーにセットしないとダメだったんで、これをチャージャーにセットしてもう一個のバッテリーで取るみたいな、まあ同時に走るみたいなことはいろいろできたんで、それはそれで便利だったんですけど、まあ、これはちょっとそれが充電器を持ち歩くっていう手間があったっていうのがまあ一つあるんですけど、こっちはまあ USB ケーブルさえ持ってれば本体だけで充電できるので、まあ、旅行とかの時はもうこれだけ持ち歩けばっていうのはあるな。そんな感じですかね。まあなんかすみません、ダラダラ喋っちゃってあんまり興味ないと思うんであれですけど、今回はですね、まあちょっとこれをまあ子供を撮ったりするのはまあ全然アクティブに使おうとは思ってるんですけど、それ以外の時はまあこういう動画配信とかなんか物物撮りをする時とかに使えるようにと思って、いろいろ材料を用意しようかなと思ってます。でこれはまあいいですね。で今ちょっと昨日まあ、いや中古で買ったので動作確認兼ねていろいろ触ってみたんですけど、やっぱりいいですね。なんかタッチパネルが圧倒的に操作を楽にしてる感じがあるのと、 Wi-Fi もどこまで使えるのかなと思ったんですけど、あのスマホの連動でなんてリモートシャッター切ったりとかができるっていうのはやっぱりメリットかなと思いました。まあここの液晶がバリアングルじゃない分スマホでフォローできるそうな気はするので、まあ、そこはいい点かなっていうところと、あと Wi-Fi のあの同期 PC に対して同期するっていうのができるので、あんまり期待はしなかったんですけど、いろいろ試行錯誤したらできましたね。なんかこの Wi-Fi を選んでパソコンの中に保存するっていうのも共有フォルダ作ればできますし、あの NAS の中にもできるんですよ。だからパシャって撮ると NAS のフォルダの中に自動的に写真をアップロードするっていうことができるので、それは便利だなと思いました。あのパナソニックの、クラウドストレージみたいなのを経由すると JPEG しか送れないんですけど、自宅の NAS とかだと JPEG とローデータ両方とも同時にバッと送れちゃうので、まあ、それはいい点かなと思いました。ただ、どのパソコンに送るかっていうのをこの画面の中で設定するんですけど、どんだけ検索してもうちのパソコンの環境だと、パソコンっていうかうちのネットワークの環境だとリストに1台も出てこなくて、まあ、多分台数がありすぎたりとかってするのが問題なのかなと思うんですけど、リストの中にあのワークグループとかを合わせても1台もリスト出てこないのでクソだなと思ったんですけど、あの自家入力するところがあって、そのマシン名を PC 名を入力してくださいって画面が出るので、そこで必死になってパソコンにつけた名前入力したんですけども、それでもダメだったんで、もう開き直ってIP アドレス打ってみようと思って IP アドレス打ってみたら一瞬で繋がりましたね。だから PC 名称とは書いてありますけど、あそこに IP アドレスを入れるのが肝っぽいです。出るかな、ちょっと出るんだったらちょっとお見せしますけど、新規に接続するで、ここで撮影中に画像を送るとカメラ内の画像を送るって、もう下はアフターの、こう上はライブでっていう感じなんですけど、ここで PC を選ぶと、まあ、自分ちのパソコンにつなぐってのが出るんですよ。でここでネットワーク設定をしてやると、まあ、ずっとこうやってぐるぐるぐるって回って何も出てこないっていう終わる感じのパターンなんですけど、ここで無理やり止めて この PC を選択してくださいってのが出るんですけど、こ
ここで出てこないんですよ。ここに本当はなんかパソコンの名前がダーッと出てくるらしいんですけど、うちのやつはもう名前が解決できないらしくて、マニュアル入力になるんですけど、ここでなんかあたかもマシンの名前をアルファベットで入れるみたいな空気になってるんですけど、ここでアルファベットで入れても絶対出てこないので、ここにも IP アドレスをダダダダって打ち打ちすると普通に繋がりました。これ多分気づかずに Wi-Fi の機能を諦めてる人相当いると思うので、一応ここで情報共有しておこうかな。 IP アドレスです、ここで入れるべきは。で、共有フォルダは自分で作ったりとかっていうのはまあ NAS でやるんですけど、一番上の階層のフォルダの中に日付別で入ります。だから2番目のフォルダとかにはちょっといきなりぶっ込むことができなくて、一番上になんかフォトとか写真とかっていうフォルダを作ったら、そこに年号と日付が入ったフォルダができながら中にファイルが入っていくって感じなので、意外と挙動としてはまあそれでもいいのかなっていう感じでした。なのでちょっと今 NAS に共有するっていう運用の方法でこれはちょっと使っていこうかなと思ってますけども、同期自体はすごく時間かかりましたね。なんか環境によるなんか4秒とか5秒ぐらいでアップロードされるっていう人も書いてる人はいるんですけど、うちの環境だと数分かかってましたね。まあローデータだからちょっと大きいっていうのもあるんですけど、あんまりパッとできるって感じではなかったです。なのでもうよく街角の写真屋さんみたいにパシャって写真撮られたと思ったら、なんか50メートル先ぐらいでも印刷して待ってるみたいなのが実現できるかっていうと、環境によるかもしれないです。うちではちょっと少なくともできそうになかったので、またちょっとしばらく様子は見ますけども、そういう感じでした。で、まあ画素数とかそういうところを含めたらまあ数年前の機種だなって感じなんですけど、機能としてはまあ必要十分な感じになっていると思うので、スマホのアプリがこれからもこのカメラを使わなくなるまで使えれば個人的にはまあ全然それでこれでいいかなっていう雰囲気になってますね。画質のレビューとかも全然する気ないのでこれで終わっちゃいますけど、ちょっと今HDMI のライブ出力対応のデジカメを買おうと思うと、結構そう昔の相場からかけ離れた値段で売られてるので、どうしても欲しい方は買ってもいいと思いますけど、新品を定価で買った方がまだマシかなっていう風な感じの相場感ですね。中古はなかなか厳しい世の中ではあります。で、これを使うにあたってちょっと小物、まあこれ中古で買ったんでバッテリーもへたっているのがあるので、ちょっとバッテリーを買い直そうかなと思って、ロアの例の互換バッテリーを買ったのが一つと、あとこれを買いました。なんだっけ、この辺のモデルってバッテリーに対してケーブルで直接給電すると充電しなくてもずっとライブで使えるっていうアダプターをパナソニックが純正出していて、それの互換品ですね。11話もあるのかな、11話も多分あるんだと思うんですよね。ここにありますね。このバッテリーの横にカバーがついていて、このカバーペローンとめくるとバッテリーから出てきたコードを逃がすことができるっていうキャップがついてるタイプのモデルが結構あるんですけど、この GX7 っていうのも例に漏れず、このバッテリーカバーのところにゴムキャップがついていて、ここに、まあ、結構常識だと思うんですけど、カメラ業界だとバッテリーの代わりにこういうアダプターを入れて、この穴に AC アダプターのAC アダプター用のケーブルを外に出して、よいしょ、ちょっと蓋を閉めとくと、まあデジカメのバッテリー供給を電源経由でできるっていう使い方ができるもので、この先のケーブルもあれなんですよね、 USB の周波数回路がついているタイプなのですごく楽です。5V 2アンペアから4アンペアを入れなきゃいけないんですけど、この箱でこのバッテリーの電圧が 7.2V か 7.2V なんで周波してくれるので、 USB 電源があればこのカメラがずっとトリッパでいけて、しかも Wi-Fi で同期ができるとファイルをリアルタイムに取り込むことができるっていう使い方ができるので、
このオプションは結構自分が動かない環境だったり、モバイルバッテリーで電源供給したいなって思うと便利ですね。バッテリーを何個も買って入れ替え立ち替えで使うっていうスタイルもいいんですけど、もうバッテリーは使うの諦めて、このケーブルと大容量のモバイルバッテリーを買って USB 電源でこのカメラを使うっていうのをやってる人も相当いるのでいいと思います。特に動画を長時間で回したりするときはバッテリー1個の容量って限界があるので、それ以上の長さは取れないですよね。 SD カードの容量がいくらあっても、それをだからちょっとフォローするためのこういうアダプターがあったので、ちょっとこれを買ってました。まあ、これはちょっと定点でこの部屋でカメラを設置して HDMI 出力させ続けるためのアダプターとして買ってます。あとはなんだろうな、まあ、よくあるこういうこのスモール、私が最近大好きなこのスモールリグでちょっと上にカメラを取り付けて下に向けて撮ろうかなと思ってるんですけど、こういうアングルが変更できてクランプできるタイプのものと、あとまあこれ安いんで一回どんなもんかなと思って買ってみたんですけど、こいつウォールマウントっていうか壁とかにネジ止めして、そこにカメラネジが、カメラマウントが出てくるっていうタイプのもので、これはあれですね、監視カメラ用で売られてるものですね。完全にスタンドとか三脚とかいうよりはもう固定するためのジグみたいな感じのもの、こうやってどっかにネジ止めしてここでキュッとかアングルを固定して使うみたいなものです。まあ、ちょっとやっぱり安かろう悪かろう感もあるので、お金がある人はちゃんと、なんていうんですか、さっきみたいなこういうやつを使ってみるんですけど、まあ、安いこういう選択肢もありますっていう感じですね。はい、ということで今私あれ、このカメラはスマホなんですよ。スマホと Bluetooth のワイヤレスマイクを使ってこういう三脚を使って三脚というか、まあ、アームを使ってカメラを固定しながら撮ってるんですけど、ちょっとそういうのをこういうちゃんとしたカメラに置き換えていけたらいいかなと思ってる次第ですね。やっぱりちょっとスマートフォンにしろ、まあこういうデジカメにしろ何でもそうなんですけど、充電がめんどくさいのと、あとストレージからデータを移動させる作業がめんどくさいっていうのが結構もう致命的にあるので、それがこれの今のケーブルとかを使った運用方法でどれぐらい改善できるかっていうところですね。はい、ちょっと次回はキャプチャーがどういうふうにできるかどうかっていうのを確認してみたいと思います。